マダイがのっこみ始まってないようなので、根回りでね、枝かなをやってみたいと思います。ジグでね、スロージギング。これいいかと。なんか上がってくる。やったやりました。なんだっけ、エビスダイかな。エビスダイだね。やったよし。はい、やりました。エビスダイです。エビスダイ釣れました。